久しぶりにやってきたぜヒューマンフォールフラット。かれこれ5年くらい投稿してなかったもんね。6年前くらいじゃなかったっけ。何ここの視聴者は恐竜なの？全然絶滅させるけど。ということでどうもどうもざます。味噌汁のネギはあまり好きじゃないけど鍋のネギは好き派、ゆっくりマリサだぜ。ああ今ので味噌汁のネギ好き好き協会の人たちの反感を買っちゃったね。なんだその協会恐ろしすぎるだろ。というわけで早速やっていくわけだが、なんかしょっぱなからテコの原理を使ってるのかな。テコの原理ってあれよね、なんかこうほらいい感じに人間がムッキムキになる原理。テコの原理は視点、力点、作用点をうまく使って少ない力で大きいものを動かせることだな。確か中学校くらいで習うよね。ギリギリ義務教育だし知っててとと当然ダダダダよね。しなくていいぞ。ってことはここの壁もテコの原理で倒して道を作るのね。そんなもの私らには必要ねえ。ということで無事にテコの原理を使って壁を倒せたな。これで次に進んでいけるってことね。いややっぱ文明の力って最強ね。あ、そういえばさっき使った棒まだ使うから持ってきてくれ。オッケーオッケー、今持ってってるよ。私もこの箱ゴールまで持っていくもん。それは持っていかなくていいんだよ、置いていけ。いえいえ、マリサの意地悪う寝てる間に耳の横でプーンって言ってやろ。あれお前だったのか、ぶっ潰す。ここなんかすり抜けられそうなんだけどな。やーい、読むのおでぶさ。危ない危ない。危うくレイムの耳を膝でぶん殴るところだったよ。体の部位で過ぎだろ、どういうことだよ。本当にどういうことだよ。ここはいい感じに棒をぶっ刺しまして、左右にぐっと触れば扉が開くってわけね。棒一本でこんな大きなものが動かせるのはすごいね。これが運命の理。お、ここ見てみろよ。どう見てもあったかそうなお風呂だ。ルビーバック。よし、ここは絶対入っちゃいけないんだな。お、行動と言動を見直せ。てめえの実況者魂暴れさせてー。お、ここに陰キャムーブしてる木箱見つけたよ。はい、全国の陰キャと私がブチギレた。で、箱をこっちに持ってきまして、登っていくと次の場所に進めるのね。あーね、そこは私が先に登ります。行かせねえぞ、こらー。こいつら順番も守れねえのか。なんかここはでっかいシーソーが置いてあるね。わあ買った、これこのシーソーで宇宙まで飛んでいけばいいんだ。恐竜でも持ってきたらいけるんじゃね。視聴者出番だぞ。でもこれ案外普通にジャンプしたら届きそう。まずは上に登ってきまして、この木箱を落とすと見せかけてレイムを置いていきます。ひぃ、バイバーイ。イエーイ、バイバーイ。うふぅ、ということでここもうまく飛んでっと。で、やーれ。あれれ、そんなところで何這いつくばってんの。加藤生物ごっこでもしてるの。こいつら自分が助ける立場の時強気だな、クソが。あれ、ここはどこに行けばいいの。ここはまずターザンで先についてる箱を動かさなきゃいけないぜ。そこのルの地味に難しくない。あ、ここは自分のこと猫だと思えば簡単に行けるぜ。すっごい本格的な猫。よし、そしたらあとはここに登って。そこ結構不安定だから一人ずつ行った方がいいよ。だってさ、ヨウム、ここは順番守って一人ずつ行こうな。オッケーオッケー、先に待ってる。はあ、ここめちゃめちゃ時間かかったぜ。こりゃー、なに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 。見て見て、ここ上から岩が降ってきてるよ。いやなるほど、ここは岩に捕まるだけじゃダメっぽいな。私も短期を返して。勝手に飛び込んでんだろうが。なんか今犠牲者増えた。バカが飛んだだけ。てめえも大概仲間だろ。あれでもここ歩いていけば案外なんとかなるんじゃね。マリッサ隊長。はい、マリッサでも隊長でもありません。じゃあ返事すんな。この先に我々が生きる道はありませんでした。あんなもん信じればなんとかなー。ねえ、アニメでしか見ない首の掴み方やめてもらっていい。なんかこの心配されそうだな。意外、取れる取れる足。あ、これ普通に横から行けるじゃん。断面引きちぎってあげましょうか。お、なんかここいい感じに穴開いてるね。多分この板をいい感じに差し込むんだろうね。そしたら反対側に回ってうまく木箱を取れるってことだな。へぇ、ほんとうまくできてるんだね。でもここで木箱を手に入れてどうするんだろう。じっくりことことに詰めるんじゃない。ないからね。そんじゃまた世界一安全な橋を架けまして。とりあえず向こう側に木箱を運んでおこうとか。バイバーイ。ただし、もしかしてこの木の棒を下げて岩の転がる軌道を変えるんじゃない？ほんとだ、岩の転がる方向が変わってるね。その棒を固定するために木箱を使うってことだ。あや、こいつらここに置いときゃ固定できるくね。ねえ、私落ちよう。し、まずは私らが行ってみるね。行かないように行かないとね。お、来るぞ来るぞ。飛び込めー。やっー。てか、そもそもこっちから行くのが正解なんじゃね。食ったましやがったな。勝手に突っ込んでったんだろ。まあそこでお座りしてみてろ。こういう時大体指くわえてじゃないの。私らのこと犬とでも思ってる。おーら、一発でいけたぞ。どやー、あいつプレイだけは上手いんだよな。でかいでかいでかい。私らも一発でいけちゃうところ見せちゃおうよ。すでに一発じゃないって話する。じゃあご出産おめでとうございます。生まれたわけじゃねえよ。それはさながらコロコロに張り付くゴミのように落ちていった。クソ、一体誰があんなことを。私が絶対に仇を取ってあげるから。ここは私に任せんしゃい。あいつ生きてたんだな。よー、絶対にここで止めてみて。ちょっと、てまあこんだけ頑張ってるところ申し訳ないんだが、普通にこっちから壁伝いで来れるぜ。おい、私らここで何回地獄見たと思ってんだ。あの金髪クソマリッサね。ふ、こっちめっちゃ簡単に来れー。あれが金髪クソ筋肉ゴリラだ。そこまで行ってねえよ。よーし、やっとここ突破できたな。ねえ、なんで私担がれてんの。よっこらしょ。なんでてか、ここギミックする虫で普通に届いたんだけど。そんな横着な。いや、全然届かないけどバグってんのか。おお、まったくレイムは下手だな。決めの鏡用意してあげようか。ここは木箱を置いてシーソーを傾けんの。とりあえず向こうにある板を取れば良さそう。
あとはその板で向こうに渡れば解決っと。若干記憶失って頭へこんだけど問題なく進めたね。なんかいろいろやばそうだな、霊夢。次のところはどう見ても危険な香りしかしないな。簡単に言えば遊園地にあるやつの安全装置内バージョンだね。そう聞くとなんかいけそうな気はするな。でもしっかりタイミングを見計らって、一人ずつ行けば問題はなかったのにな。よし待ってろ二人とも、私がここで受け止めてやるんだのー。いやこれ頑張ったら上に登れそう。よしうまく3人乗れたぞ。ちなみにすっごい余談なんだけど、これ上に乗る必要ないって話する？見回しなくていいんじゃない？なんか楽しそうだから乗っただけなんだよな。あとサムネ映えしそう。それはもはやコロコロにハリスク次も同じようなギミックかな。またあの船乗ってブンブンする。気に入っちゃったの。もう大喜利届く。足場崩れるから気をつけないといけないのね。あれこの下ってマグマじゃなかったっけ。もしや霊夢今頃美味しく丸焼きに。なんだこのモーミーなり役なりしろよ。なんで生きてんだこいつ。よしあと少しだ霊夢。もう少しでゴールだよ霊夢。なら絶対にいける。二人のおかげで私バッチリ結構だね。ということで頭を犠牲に無事に進めたね。もうそろそろ頭半分くらいへこんでるんじゃね。今回霊夢の頭の犠牲がすごすぎる。そんでここはどうやって進めばいいの。ここは気に抱きついてコアラごっこに酔いしれるぜ。一生やってろ。ここは詳しく言うと難しいんだが、とにかく気合で向こう側に渡ればオッケーだぜ。よしじゃあクリエイティブにしていい。マイクラじゃねえっての。いえいえいえ見て見て怠け者ごっこ。深夜に撮影してるから用務が壊れちゃったじゃん。いつもあんな感じじゃなかったっけ。なんかそんな気もするわ。とりあえず今見えてる木箱二つを取っておきたいな。このくるくる回るやつの先に木箱乗せれそうだね。そんじゃ私が乗っとくから二人とも木箱取ってー。おう、それは助かるけどよく一人で二人分の体重支えれたな。もしやヨウム私ら二人分の体重よりよよよよしまずは私から取るから任せといて。動揺しすぎて落ちてますよ。もう少しで届きそうだね。動揺しすぎてバグってますよ。もう全くしょうがないんだぜ。ここは経験者の私が人肌脱いで取ってくるんだ。誠に申し訳ございませんでした。おめえらいつまでじゃれてんだ。ごめんなさい。いいよ。発言は絶対許さないけどな。よしなんとか一つ目の木箱を手に入れたよ。結構ぐだっちゃったな。そんなわけでサクッと二つ目の木箱を取りましてっと。なあ霊夢を持ち上げるときは二人がかりなんだな。あら何か言いたいことでもあるのかしら。あとは棒の先にくっついて向こうに渡ればいいのね。一応私も重りになっておくぜ。お、ヨウムは向こうまで行けそうね。行けたー。いやーここが一番手間取っちゃったね。お、次はでっかいシーソーかな。ただこれそのままだとストッパーがないから一回転しちゃうんだぜ。え何それ超楽しそう。危なすぎだろ子供。吹っ飛んでいくわ。よし、無事に木の棒をストッパーにして先に進めたな。何がバイバイだこいつ。ここいろいろ落ちてて何をすればいいかわかんないね。スプラでもしとく。流行りのインクには乗らせねえよ。次進むべき場所はこっちなんだが、隙間が狭くて全然通れないんだよな。この落ちてるのを使って扉を開けるのかな。上にもなんかあるし、どうにかして扉を開けるんだろうね。なんか通れちゃったわ。通れちゃったの。ここゴールのマークが見えてるよ。まあやっぱ最後は3人仲良く一緒にゴールしようぜ。なんだかんだ言っても私らずっともだもんね。何こいつ急に気も。普通に引いた。なんだこいつら。ということで今日もここまで見てくれてありがとな。よかったらコメントもして来てくれると嬉しいよ。そんじゃまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。